続けることで見えるものがある。ギターもコンテンツも同じ構造でした。動画を投稿して最初に気づいたことをお伝えします。このシリーズは31本の動画を投稿しました。始めた日に想定していたこと、実際に起きたこと、分かったこと、全部お話ししようと思います。この動画は総集編でも自己宣伝でもありません。続けてきた記録として見ていただいている皆さんへのご報告です。31本という数字は計画通りに進めてきました。第1回、第2回、第3回、第4回と、この設計を最初に決め、1本ずつ積み上げていきました。ギターの練習と同じように全体像を持ちながら、一歩ずつ進むことが31本という結果を作っていきました。投稿して分かったことです。分かったこと一つ目。続けることはギターもコンテンツも同じ構造でした。ギターを続けるために必要なことと、動画を投稿し続けるために必要なことは、驚くほど同じでした。完璧を求めない。小さく始めてみる。頻度をできるだけ守る。そして記録し、止まる場所を修正する。ギターの練習論としてお伝えしてきたことがそのままコンテンツの制作にも当てはまっていたんです。最初の1本を作る時のこれで大丈夫かなという不安はギターを始める時の自分には弾けないかもしれないという不安と似ていたり、始めてしまえば次が見えてくる、次が見えるとまた次が見えてくると続けることで生まれる視野のこの広がりはギターもコンテンツも変わりませんでした。2つ目、伝えることで自分の理解が深まりました。動画をこの作る過程で自分がギターについて考えていたことを言語化し続けました。言語化することで曖昧だった理解が明確になっていきました。なぜサイレントギターを選んだのか、なぜナイロン弦が初心者に向いているのか、なぜ一人で弾くことに価値があるのか、など。これらは動画を作る前から感じていたことではありましたが、言葉にする過程でより深く理解ができたと感じます。理解が深まることで、次の動画のアイデアが生まれます。伝えることが考えることを促します。このサイクルがギターの練習で録音を聞き返すことと同じように感じまして、アウトプットが次のインプットを生む、続けることで深まるというこの理解、ギターの技術にもコンテンツの質にも同じように現れるように感じるんです。3つ目、最初から全部知っている必要はなかったです。1本目の動画を作るとき、31本分の内容を準備してから始めるべきかと迷った時もあったんですが、始めてみると続けながら理解が深まり、後半の動画の方が前半より内容が充実してきたように感じています。全部整ってから始めることの弊害は、始めるタイミングを無限に先送りしてしまうことということを学ぶことができました。ギターを始めることと同じです。もっと上手くなってから人に聞かせようというこの先送りは始める理由にはなりません。まず1本1曲弾く。まず1本投稿する。続けながら深まるものがある。完璧な準備を待つよりも多少不完全でも始めることの方がはるかに多くのものを生むというふうに感じるんです。4つ目、見てくれる方との共鳴が続ける理由となりました。投稿を続ける中でコメントやリアクションをいただく機会が増えました。同居家族に騒音と言われるのは結構答え、サイレントギターはいい楽器だとか、上手くなるために弾くのではなく、音を聞くために弾き続けました。30年くらい間が空きましたが、再開してよかったと思っている方。大人たちだけではなく、一人が好きな子供や人と関わるのが苦手な子供たちの励みになる。途切れずにギターが続いた理由は、一人で練習したり、プロの奏法や音作りを追求するのが好きだから。私もサイレントギターを手に入れて世界が変わりましたよ。などなど、これらの言葉が次の動画を作る動機となりました。一人で弾く音楽に価値があるように、誰かに届く言葉にも価値がある。この感覚は続けた時、
続けた方だけが持てます。続けることで出会える共鳴は続ける前には想像なんてできませんでした。投稿を続けた結果としてこのことを確信として持てるようになったんです。次の方向性について、この動画を投稿した後も伝えたいことはまだあります。より深い演奏技術の話やサイレントクラシックギターの具体的なレパートリーの紹介やサイレントギターとスピーカーの組み合わせの使いこなし方など、独自設計された商品の使い方の詳細、これらを次のシリーズとして続けていきたいなというふうに考えています。このチャンネルを見つけてくれた皆様に引き続きお届けいたします。独自設計された商品について、この動画のシリーズを通して私の経験から設計した商品についてお伝えしてきました。使う立場で設計した商品の詳細、購入についてはリンクからご確認いただけます。動画を見て共感してくださった方にフィットする内容になっています。急がなくても大丈夫です。知っていただいた上で必要と感じたときにお越しください。動画を見てくださった皆様へ。この動画のシリーズを最初から見てくれた方。一本だけ見てくれた方。今日初めて来ていただいた方。すべての方々に感謝しております。ギターを続けている方、再開した方、始めようとしている方、その選択を肯定する動画をこれからも作っていきたいと思います。一人でギターを弾いている時間を大切にしてください。その時間の積み重ねがあなただけの音楽を作ります。私はそれが音楽の最も正直な形だと感じています。まとめです。動画の投稿を続けて分かったのは、始めることと続けることの価値でした。ギターを1音鳴らすことと動画を1本投稿することは本質的に同じような行為でした。どちらも始めなければ何も起きない。続けなければ見えない景色があるのだと。この動画のシリーズがあなたのギターを続ける理由の一つになっていたのなら、私はそれで十分です。最後までご視聴いただきありがとうございます。サイレントギターとクラシックギターについて論理的な視点で動画を出しております。興味があればチャンネル登録しておいてください。困っていることやリクエストがあればコメントで教えてくださいね。別の動画で取り上げていきます。それから一つだけ。概要欄に無料の練習設計図を受け取れる登録フォームリンクを貼っております。15分の練習設計図から始まる5日間のメールプログラムです。まだ受け取っていない方は概要欄から確認してみてください。フリーマンでした。ではまた。